マックより早い江戸の爆食ファストフード革命、巨大寿司と天ぷら屋台の真実。マクドナルドより早い寿司があった。そう聞くと少し驚くかもしれません。しかし今から200年以上前の江戸ではそれが当たり前でした。注文して数秒経ったまま食べてすぐに去る、まるで現代のファストフードのような文化がすでに江戸の町に存在していたのです。熱々だよ。いい匂いだな。待ってろ。お、来た来た。どうぞ。お腹が空いたらすぐ食べる、そんなシンプルな欲求を満たすために江戸の町には数えきれないほどの屋台が並んでいました。世界一せっかちと言われた江戸っ子たち、その胃袋を支えた粋でパワフルな食文化を見ていきましょう。第一章、今の3倍、握り寿司はおにぎりだった。今や高級料理のイメージが強い寿司、しかし江戸っ子にとっては道端でさっと食べるスナックでした。驚くべきはその大きさです。一貫が現代の2から3倍、つまりほぼおにぎりです。しかもこれを立ったまま手で食べる。現代の高級寿司からすると少し驚くかもしれません。しかし江戸っ子にとってはこれがちょうどいいサイズでした。ネタは江戸前で採れた魚、醤油につけたり酢で締めたりして保存性と旨味を高めていました。注文して数秒、二口で満腹。これこそが江戸っ子が愛した最強の時短メニューだったのです。美味しい。ああ、うまいな。第2章、串で食べる天ぷらと夜泣きそば。当時は天ぷらも屋台の定番でした。現代のように皿に盛って食べるのではなく、串に刺してそのまま立ち食い、揚げたてをハフハフと食べる。今で言えば完全にストリートフードです。そしてもう一つの主役が二八そば。夜になると風鈴の音とともに現れる夜泣きそばの屋台。この音を聞くとつい食べたくなる。現代で言えばコンビニの誘惑に近いかもしれません。一杯16文、今の感覚で言えば300円から500円ほど。手軽で温かくてすぐ食べられる。だからこそ江戸の人々に深く愛されていたのです。第3章、なぜ江戸は外食大国になったのか。実は当時の江戸は極端な男社会でした。地方から働きに出てきた独身男性が多く、長屋にはキッチンらしい設備もありません。つまり自炊が難しかったのです。自分で作るより買った方が早い。このシンプルな理由が江戸の町を変えました。熱々だよ。美味しそうだ。俺にもくれ。はいよ。ありがとう。
屋台や惣菜屋が増え、気がつけば街のあちこちに食べ物がある。今でいうコンビニやファストフード店のような存在です。江戸はすでに最先端の外食社会だったのです。第4章、浮世絵に残された美味しそうな風景。この活気ある食文化は浮世絵にも数多く描かれています。屋台に集まる人々、湯気の立ち上る料理、提灯の明かりに照らされた夜の街。そこにはただの食事ではない時間がありました。人が集まり、笑い、食べる。江戸の屋台は食べる場所であると同時に人とつながる場所でもあったのです。結び、受け継がれる速さと失われたもの。時代は変わりました。私たちは早く、安く、便利に食べられる世界に生きています。それはとても豊かなことです。しかしその一方で、食べる時間さえもどこか急ぎすぎてしまっているのかもしれません。江戸っ子たちは確かにせっかちでした。それでも彼らは屋台の前で立ち止まり、人と会話しながら食べていました。そこにはただの速さではない時間の流れがありました。もしかすると私たちは今、便利さと引き換えにほんの少しだけ余裕を手放してしまったのかもしれません。次に何かを食べるとき、ほんの少しだけ立ち止まってみる。それだけでも時間の味は少し変わるのかもしれません。These noodles are the best. Nothing beats this at sunset. Cheers. 最後までご覧いただきありがとうございました。今回の動画が面白かった方はぜひチャンネル登録や高評価をしていただけると励みになります。それではまた次の動画でお会いしましょう。